もう少し飲む？終電間に合うの？いやまだあるから大丈夫だよ。もうちょっとだけね、ちょっとだけ行こうよ。そうやっていつもさ、朝まで付き合わされるんだからさ。いや今日は帰るってはっきり言えたらいいんだけどね。人生なんてずっとミリオンクロスロードだよ。だよな。じゃあ行ってみよっか。池袋交差点24時。あ、どうも。あーどうね。うん、もうどんどん月日が経つね。だってもう46だからね。この時47なんじゃ。って今年でしょ。今年恐ろしい。俺51じゃん。俺もうタイマー入っちゃったね俺。いやーなんかでも俺もっと昔思う47ってもうさ、うん、ラーメンとか牛丼とか食えないからだな。そうでしょ。それはないね。全然食えるね。全然食える。大丈夫。うん、吸い込みは吸い込み、いい、酒もいいし、最近も大丈夫。なんかむしろ昔より量食えるな。でも本当そうだよね。昔のもう50近い人のイメージって、うん、飯もろくに吸い込まないようなね。なんかね、咳ばっかりしてるよね。そう、咳ばっかりしてもう寝込んでる感じで。それちょっとあまりにも子供というイメージだから。ああ、今のあれとな違うもんな。うん、こんにちは、初めてメールいたします。うん、うちのママが過去62歳がぎっくり腰になり寝込んでしまいました。うん、かなり暇そうにしてたので、うん、ママンのウォークマンに池袋24をドザダウンロード、うん、容量が少なかったのでシーズン1の1から15入れたんですが、随分いいよ、ね、次の日には聞き終えた言った一言、孝太郎さんホラ好きやな。どうやら宇宙人に連れ去られた部分を言っているようです。孝太郎さんに不信感を覚えながらもう次の池袋24を入れるように要求してきた。そして寝込んで1週間シーズン2のナンバー10までを聞き終え、ついにお母さん、ビアからと言い始めました。うん、その上、動いてるお二人が見たいと、今まで見向きもしなかった DVD を要求。要求要求が激しかったじゃないですか。コレクションの DVD を副音声付きで楽しみ、おっさんツアーのランキングにはニヤニヤ笑い、服装チェックのリーダーには、意外とお金持ってんねんなと感心しておりました。そしてお母さんライブ行きたいわ、生で喋ってる加藤さんと小太郎さん見たいと言い出しました。うん、綾小路君村のステージとは違うと教えた方がいいのでしょうか。うん、お二人のトークはオーバー60にも通用するんですね。まあまあそのうちファンクラブに入るその勢いです。袋ネームピンクス。まあある種君村みたいなもんだからね、もう今やね。まあ俺はどっちかっていうとね、君村フィーリングでしょ。もう、まあ、バンプブチキよりはそっちだね。そっちだよ。どう考えてもバンプじゃないよな、君丸だよな。まあ狙ってるのはそっちだけどね。うん、まあでもお母さんぜひ来てほしいですね。でもやっぱハマってくんだね、そうやってね。ね、きっかけがあると、まあ、幸せが合えばだろうけどね。合っちゃうんだよ。だからやっぱ昭和をさ、うん、ね、生き抜くとさ、でほら娘さんよりお母さんは俺ら年齢近いからね、多分近いから、そう会う瞬間があるの、ね、うん、ほら吹きやね。そうそうそう。いいね。さらに人吹っ切れました。はい、どうもはじめまして、キャンディーマンの邪気を書いた男の方です。ああ、別れたっていうメールが来たな。キャンディーマン書いたって女の人の方がこうやってファンミーティングに来てたじゃん。あ、言ってたよね。これ私ですって言ってたよね。言ってた。それでなんかあれなんだよね、別れたって言ってたよね。うん、一応報告しておきますが、うん、一緒にキャンディーマンの邪気を書いたことは去年の冬に分かりました。うん、懸命とは真逆に未練たたらなための僕です。ああ、やっぱ男ってそういうもんなんだな。ね、さて僕には高齢になるおばあさん、かっこみちこさんがいるんですが、みちこさんは高齢にもかかわらずロックが大好き。みちこさんが特に大好きなアーティストは A ちゃんと布袋さんなのですが、うん、何度教えても布袋さんと言います。布袋ね、まあ読んじゃう。そのみちこさんと病院に向かう車内で、まあコレクターズのグレーテストトラックスを聞いていたところ、うん、この人たちは若いでしょと、みちこさん、うん、ボーカルの人は50歳あると僕、うん、50歳なのによく声出てるわね。これは50歳で録音した曲じゃないからね。余計なこと言う。ちょっと写真見せて、うん、グレーテスト渡す僕、うん、しばらく裏ジャケを眺めた後、みちこさんは、うん、キューちゃんを指さして、うん、この人相当年いってるね。 おじいちゃんみたいと。え、その人は一番若いよ。ついに小太郎さんを指して、うん、この人はおしゃれだね、マフラーでわかる。マフラーでわかるんだ。次にリーダーを指して、うん、この人が一番人気ありそうだわ。うん、最後にオリさんを指さして、うん、この人知ってるよ、人気者で何回見たよ。映画に出てるって人気者の誰なんだ。ちなみに一番最近のがこれだと、青春ミラーを聞かせたら、うん、この間のより声が出てると、みちょさんは何言うの。
随分ジャッジされてる。これからも他にはない音楽を突き続けてください、うん、あのこと流れたけどこれからも応援続けてます。ありがとうチャイ、うん、あの子です。あの子からも来てんの。コレクターズ三昧、こんにちは、うん、京都の大学生クルーソーです、うんうん、どうも。神戸ファンミーティング、大阪のイベントを連続でライブに行かせていただきました。本当にお疲れ様です。どうも。今は春休みで退屈なんですが、うん、最高の3日間を過ごすことができました。コレクターズのライブしか楽しみがないです。ファンミーティングではあの P 社長さんとその部下さんを発見。おお、俺もあったよ P 社長に、うん、が勇気がなくて話しかけられませんでした、うん、9月の夜も夏休み中なんでもちろん行きたいと考えています、うん、夏休みが待ち遠しいです。それではじるじるへじる。画像はサウスパークという海外のゲルツのアニメ風の画像が好きでサイトで作りました。これも面白い画像。いいねこれ。これちょっと写真館だな。キューちゃんおひな様みたいになってるよこれ。本当だね。でオリックも似てるよね。似てるね。やっぱメガネにサングラスって言うと大体こうなっちゃうんだよ。そういえばこうだからあれもね、一番最初さ、あのワンフー呼んだ時にさ、2006年だ。パーティーみたいなのやってあげたんじゃない、うんうんうん、あの時行った時に、うん、昨日オリコ指差してね、昨日君をテレビで見たよテレビで見たよってずっと言ってて、よくよく聞いたらアルフィーだったね。本当。だからさすがオリフィーなんだね。だからやっぱりサングラスってそれぐらいこう、うん、やっぱそうだよ、あ強調するんだねやっぱね、うん、そうこれだそばさ、あのハワイでさ100個ぐらい聞いたって人いたじゃん前メールで。ああ、いたいた。あの人池袋に声かけられたよ。マジで、うん、あ、小田さんって言われてたよ、うん、それなんか手帳にサインしたけど、手帳にサインしたんだ、うん、僕あのハワイで100個聞いたって言ってああっつって、うんうん、俺が声が出ない送別会の時もなんかサインしたわね。あ、違う、送別会の時じゃないよあれ、コルグの人と飲んでる時で。ああ、そうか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 。でサインしてたらボックスアンプのね、そうそう、そう横のさサラリーマンの人がさ、うん、コルグの人にさ有名なことなんです。俺あれがさ、小田君俺あれがすごい寂しかったんだよ。いやいや寂しかったわ。いや俺寂しかったよ。だってまたさコルグのさ、うん、柿澤さんもさ人がいいからさ説明してるんだよね。そうそうそう、すげえ説明してる。これは1986年に結成しましたディスコグラフィーバイオグラフィーを延々語ってさ、もういいからもういいですよって言って。あとあれも面白かったじゃん小田君、いつもさ大阪で泊まるホテルのさ、うん、お好み焼き屋がおばちゃん、おばちゃんがさ、うん、なんかしらのことが小太郎くんのことしか覚えてないんだよね。そうね。小太郎くん、小太郎さんだっけ。そうそうそう。小太郎さんっていうのに、あとはタ3名なんだね。そうそうそう。俺の名前覚えねえしな。で、なんかファンの人みたいなの来たら、あ、連絡くれって言ったの。そうそうそう、ファンの人が、もし今度来たら連絡くれって言われてね、うん、分かったって言ったんやけど、うん、息子に怒られたわって。そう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 、そんなことしたらあかんっつって。そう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 。息子さんやっぱ分かってるね。うん、はい、はい、こんにちは、ハトさん、コウタロさん、どうも。東京に住む14歳ベンデンデと申します。14歳で聞いてんの。これ本当に14歳なのかな。いやそう信じようよ。まあ、ベンデンデって14歳だもんね。コウタロさんが以前ブクロ24は1日2回までバカになるとおっしゃっていましたが、うん、僕のブクロ漬けといったらそんなもんじゃありません、うん、通学中も P、 帰宅中も P、 勉強中も P かけっぱなし、バカになると言われますが、うん、確かに成績は若干落ちました。でも頑張ればなんとかなるので日付の日々をまだまだ続けたいと思います。うん、何回も聞き直しているアウトラーメンやブルーレイ事件ではもう笑えないほど聞き込みました。やっぱ面白いんだねブルーレイ事件とか ね、そう普通の出来事なのにね。毎週水曜日は時間割が一番嫌いな日ですが、うん、袋24のおかげで一番楽しい日です。おー、嬉しいな。全く違う話、以前の袋24で革靴取れちゃった事件を話されていましたが、うん、服部さんね、うん、僕にも一月ほど前に似たようなことが起こりました、うんうん、1月上旬、うん、僕の通う学校ではスキー講習、はいはいはい、自宅から学校まで私服トレッキングシューズで登校、うん、そのトレッキングシューズですが、うん、母が親戚からもらったもので、うん、話によれば 2,3 年使われていなかった。ああ、寝かしてた、うん、徒歩と電車とバスを乗り継いでの通学、うん、大変ですね、うん、電車を降りた時足に違和感を感じる俺、うん、でも急いでいた俺は気に留めることはなかったと、うん、バスに乗り座って僕は一応靴の裏をチェック、うん、右の靴の裏が剥がれていた。服部さんスタイルだ。バスを降り下駄箱へ続く 100m ほど慎重に歩く。慎重だねこれ。右足をかぶって歩いて、かばって歩いて、あと数十メートルというところで下駄箱という距離、うん、左靴にさらに違和感、違和感、左靴にも違和感、左靴も剥がれた。ピンチピンチ、下駄箱にて上向きに交換、うん、先生に報告したところ、うん、手渡されたのはガムテープ。
先生ガムテープでくっつけるか、運動靴いけ。運動靴を選択した僕でした、うんうん、あガムテープでくっつけるか運動靴でした。なるほどね。で葬式に行くわけでなかったんで、うん、服部さんに似たひどい経験をした僕です。なるほど。ベンベンベの名前の通り今までベンベスタイルを貫いていた日々でした、うん、袋付けの日々ですがコレクターズの音楽も聴きますと。ほとんど知らないと思う。好きになれるように頑張ってると。好きになれるように頑張ってるって可愛いね。YouTube でニックニックニックのライブを見てかっこよかったんで、うん、ライブに行こうかと考えてる。なるほど。ベンベンベンで14歳次新しく作ったメールアドレスに DTD とベンベンを混ぜました、うん、ベンベン世界進出。やっぱ14歳だね。もう14歳にしては立派な文書くね。立派だよ。俺14歳の時なんてあれだよ、釣ったとかだとさ、その友達とさ、うん、テストとか作ってさ、テスト、うん、で質問いっぱい書いてさ、うん、なんか50点以下だとなんとかおごれとかさ。ああそうかそうか、うん、で何自分で作るのテスト作るの、うん、で釣ったとかやらせるの、うん、で50点以下だったらお前おごってもらうの。ずいぶん強制的なテストだよ。テストだってあれだよ、あそこのソースせんべいいくらだかとかさ。あそこのピンクレディ、ピンクレディのなんとかの曲は3分20四角秒なのな。四角秒とか難しいじゃんか。でも日頃真面目に話してできることなの。なるほど。会話の中に全部出てるからね。俺はよく食ってた、うん、テイクアウトのコロッケ、あの、うん、イートインもできるんだけど、うん、そこで食うとフォークくれるのね、うん、フォークで、うん、そのフォークの形を書かれてとか。なるほどなるほど。でも小田君それぐらいさ、でも日頃言ってることの中にヒントがある試験じゃなきゃダメだよね。そうだよ。いい試験だよ。だって今の大学受験とかだ、学校で勉強してるだけ、先生の話聞いてるだけじゃとてもじゃないけど受かんないからね。そうだよ、ダメだ。あんなのだからスーパーマリオってことでしょ。そうスーパーマリオってか、まあなんかそのね、一生懸命ロールプレイングの本がなんかできないよね。できないしさ、もうだ多分そんなのできないもん。それこそヤフーの知恵袋とかに教わんなきゃ。そうだよね、うん、だからそういうようなのテストダメだ。孝太郎君がやっぱ試験作った方がいいね。そうだね、うん、かなりためになる試験だった。ためになるよ今の話聞いたら。クラスのなんとかさんのバストはいくつとかさ。で正解すんのそれで。多分それもだからなんかで一回その冗談でその女の子と話した時に出てる、一回出てる、ね、で自分たちの前でもあるよ、そうだから忘れてなければ、そうあいつんちのお袋何歳とか、うん、全部正解率高かったの？釣ったのはさすがに高かったね。そうだもん。どうしたとだって印刷屋だろやってんの。うん、そうお口から。印刷屋は全然ダメだね。なんで印刷屋あの食いつき悪いんだろうね毎回ね。あんま興味ないんだよねそういう日頃のことに。この前もアックスの時久しぶりに楽屋で会ったけど、やっぱりなんかこう生きるのに疲れた顔してたよ。いやなんか最近なんか大変みたいな、あの業界も。ああ印刷業界大変なのか、これはなんかたまたま路上で会ったんだけど偶然、うん、いや最近うち T シャツも作ってるからさ、うん、今度うちで作ってよって言われて、うん、T シャツだよ、うん、いくらだって見積もり出したらその場で、うん、高いなっつって俺だって俺だって俺ってビジネスなんだもん。そうだよな、向こうにちょっと勉強してもらわないとね。まあでも俺でもうちのファンクラブとか全部、そうだよ、うちの、あのコレクトロンのね20年の印刷物は全部大淵くんが。大淵さんですよね。そう大淵さんのベンベスタイル、脱ベンベスタイル、うん、だから最近みんなベンベスタイル脱してきたね。みんな物言うようになってきたね。なんだね、かわいいなこれ。加藤さん、小太郎さん、はじめまして。はい、どうも。宮崎市に住む25歳の男。25なんだ。今度はピローズの佐藤さんのポイズンロックンロール内で、うん、山中さんが何度もコレクターズの2人が大人の悪ふざけでやってる池袋コーナー面白いとおっしゃっていたのがきっかけにピンになりました。この人たちがどんな曲を作るんだろうと興味本位で YouTube を開き、耐えれる男を聞いて激震、直ちにタワレコへ走り、うん、アルバムを6枚購入した。すげえ、よっぽどすごかったんだよ頼れる男がね。購入したね。それでその後職場の先輩に紹介して、うん、お二人の心地よいテンポの歌話、うん、加藤さんの歌のうまさ、安っぽい曲調安っぽい何曲調曲調、うん、先輩と二人でコレクターズファイナーになってしまいました。安っぽい曲調はどうも引っかかるな、まあ、人それぞれね。これまでベンベスタイルでしたが転勤になる先輩とぜひとも袋24でメールを読んでいただこうと思いという思い出を胸に新たな職場に向かいたいと思い思い切りでした。もう局長になってそう俺もさっきから。ところで先日カラオケに行って我々のテーマソングになっている頼れる男を歌おうと試みたんですが、うん、どの機種を探しても見当たらず、うん、世界を止めて歌いました。
歌ってみて、うん、そのなんと気持ちよいことか、うん、ぜひ歌って気持ちよくなりたい曲だらけですが、うん、悲しいから曲数が少ない、何度か曲数を増やしていただけないでしょうか、うん、なるほどね、結構あんだよね、なんか機会によってはね、この前だってあれダム？ダム。あれだとバタフライキスなんてさ、バタフライキス？入ってんだよ。しかもこうだからバタフライキスってすっごい暗い歌じゃん、あれってものすごい最後心中するような歌じゃん。なのに後ろに映るあれあるでしょ、風景。長州力みたいな男映ってんの。選べないから。うん。あれで悲しかったもんね。あれね。うん、俺でもだってフリーダムチルドレンとか歌ったことあるよ。あ、そうなの？うん、追伸宮崎でもライブ。うん。今夜も袋で夜を越す。ブクロネーム僕がコネクター、うん、なるほど、頼れる男案外好きだってすごいね。あ、そう、あのほらファーズってバンドのさ、うん、ドラムのコージの親父も、うんうん、親父もさフィリピンパブ通いばっかしてるような親父だよ、うんうん、あの親父が頼れる男好きで、うん、この前の前ライブ行ったやった時に、うんうんうん、やらなかったじゃん頼れる男、やんなかったんだよ、うん、そしたら楽屋に乗り込んできて俺目がけていきなり来て初対面だよ、うん、なんで頼れる男やらんちゃーって言われて北九州ならごめんやなと思って、おい好きなんですかって、好きってもんじゃないよって言ってでじゃあ次回来た時やりますよってこの前行った時俺が肩が痛かった時、 あの時やったじゃん、やった、頼れる男をやる前にインストやって、だから俺が一回引っ込んでそれで来るでしょ、それをどうやらさ、うん、あのお父さんさ、うん、声を整えて俺のために着替えて倒れる男を歌ってくれたんだって勘違いしたらしくて、なるほど、こう言ったらしいよ、うん、卓球大会早く切り上げて駆けつけてよかったって頼れる男最高っつって、あ、そう、うん、でこの前ファーズが台湾のさフェスにさ出るって言って俺がブッキングしちゃったんだよ、で行ったら2週間も前に台湾入りして、父ちゃん台湾の台湾パブで遊びますって時間があったら会おうって息子にメール来たって、面白い人がいるよ、そっか、いろんな人いるんだね、こと言われる男案外、いや確実に、でもこれあのポッドキャストから聞いてる人が多いね、多いんだよ、何でもいいんだけどね、聞いてくれれば、でもたださ、これもさっき気になったよね、なんか安っぽい曲調、安っぽい曲調いいじゃないの、あんまりその難しい曲調より、やっぱり曲調がチープっていうかそう言われてもしょうがない、安っぽいやん、チープだとかっこいいんだよね、安っぽい、安っぽい曲調、安っぽいと貧乏っぽいが俺一番嫌いな言葉なんだ、なるほど、うん、まあ、ランチをへじりましたというメール来てますね、なるほど、先日代々木で友人とランチ、うん、あまり詳しくないしランチメニューの看板がある店に、中はかなり古い雰囲気でトリスやジャック・ダニエルなどのポスター、ランチメニューは7種類、うん、1つは終了、うん、ハンバーグは15分かかりますと言われたのでロシア風ステーキに、ランチセットのサラダとスープ昆布茶、うん、が来てだいぶ経っても来ない、店内混んでるわけでもないし、うん、とまだですかと聞くと慌てて厨房へ、あと 3、4 分かかりますと、うん、やっと持ってきたのですでに20分以上経過、もう全部の子はちょっとね、うん、焼くの忘れてたでしょと言ったら無言、うん、付け合わせのポテトは30分ぐらい前に上がったやつだからめちゃ硬い、うん、肉もかなりしょっぱかたかったので、うん、別料金のドリンクはいりませんと言ってそろそろ出ました、なるほど、ナフキンにポテトが死ぬほど硬かったとメッセージを書いて、うんね、このようにへじった場合小太郎さんならどの時点で店を立ちますか、うん、私が店の人ならすいませんでしょと、うん、デザートのサービスとかしますけど、うん、そういうここで配りもないしサービス業としてダメだなと、うん、しかし私は会う人会う人に言うから、うん、口コミって口コミが、うん、口コミでねいいって褒めるのはたくさん伝わっていいけど、うん、悪い方だときついですよねと、なあそれそうだな、どうですかと、うん、僕の場合だと、うん、まあこの店の場合だと、うん、あれですね、あの焼くの忘れてたんだなと分かった時点で出ますね、コウタラ君早いよ、早い早い、これ早いから俺なんかね、これ本当にね忘れてるし、すごい怠慢中の怠慢じゃない、うんうん、これまだいいけど、コウタラ君に誘われてね、うん、味噌カツみたいななんかニューメニューにコウタラ君がトライして、うん、それがコウタラさんの口に合わなかった時3分の1
食べた瞬間にこの人も会計でお支払いしてて俺食べたいのにっつって引きずられて出るっていうのがもう何年もありますからね。ありゃですね。で僕も必ずそのナプキンにこれ硬かったの書くんですけど、うん、ここにもまずいって書いたりしますからね。あでも、ね、書いた方がいいよね。書いた方がいいし、うん、まあでもなんつうの少し直す余地があったら書いた方がいいね。どうしようもなかったらもう、まあ、なくあこの店なくなると思うじゃない。なるほどね、うん、でも案外あるよな。どこだっけ、こだか一回さ、堀君のさ、うん、メニューだけ延々出てこなかった、ね、あった大阪福島セカンドラインの地下の、うん、俺が外したところか。そうあそこで何食べた時だっけ。あそこでなんかみんなで食べた居酒屋の定食みたいなの食ったで一人出てこなくてね。大木君だけでなんか焼き魚みたいなの食べてた。そうで俺らもみんな食べ終わってね、うん、食後のお茶も終了してまだ出てこない。そう出てこない。あれね、うん、俺君そういうとこジェントルとか言わないからね。そうしたらそれが作り始めた。ああいうのもあんだな。釣っても買えるんだよね。そう昔とかラーメンとかさ、うん、まずいともう絶対一口で買えた俺ら。孝太君よくやるよね。やるの一口、まあ、今でも一口以外やるけど、ね、釣ったもねちょっと電話してくるわって出ちゃったんでもうそういう理由で、うん小芝居携帯電話が普及してから小芝居できるようになったらいいね。ちょっと出やすい。あのほら おばちゃんを傷つけたくない時とかあるんだよ、まずいけど。なるほどね。向こうも一緒だめの。すごく店の態度は良くて、うん、おばちゃんもいい人で、ただ厨房の作ってるおっさんだけやる気ゼロみたいな。なるほど。お親父にはバカだろって言えばいいんだけど。なるほど。おばちゃんが厨房おばちゃんがカウンターにいるからさ、うん、どうしたのって言われちゃうじゃん。なるほど。そういう時で便利な携帯の小芝居。なるほど。携帯小芝居ね。それで使えるわけだ。そう。そうなのって言いながらこうさ解決しちゃうけどね。え FBI みたいなこれ FBI ですよ。なんかね本当にね多いな。なかなかでもひどい店も多いよね。ね減らないように。でもなかなか難しいな、うん、初めて行くような。だそうだ最近俺もう新規変えてるから怖くてしょうがないもんね、うん、俺も減りたくないじゃんねえ、うんちょっとだついで保守的になりがちだよね、うん、でもねまあ外したくないからね。だって吉野だってさ、うん、安心だったから行ったってへじる時あるんだからさ。そうだね。煮えが弱いとかそういうことなの。あと制作者のセンスない。センスがね、うん、問われる。そう吉野、うん、だからやっぱりあの作ってる人が一本線だと、うん、あんまり食いたくないもんね。どういうこと？アルバイトってことだから。ああ、そうそう。一本。そうそう。だから。専門用語出てくる。一本線って何こうラインが入ってるのかな。アルバイトなんですよ。だから。ね何本入ると社員なの？いや二本社員に三本店長。おお、すごい。みんな組んで。それは常識ですよ。すごい刑事だねもう。だ狭くて一人で切り回してるところが一本だとさ、うん、ちょっと不安なんだよね、うん、忙しい。なるほど。そうするとさ大体通訳になっちゃってることが多いね俺の場合。そう俺通訳嫌だから奥深いな。そうなんだよね。じゃ3本ラインないとダメってことはアディダスってことはつまりアディダス3本ラインが作るともうすごいよやっぱり。アディダスいないとダメだねこれ。だからこの間のほら帰りのパーキングでさ食ったじゃん俺ら吉野早かったね。あんたやったら3本だったからね。ああそうなんだ、うんアディダス、アディダス、アディダス吉野家。そう。分かった、俺もそれちょっと気にするわ。気にしてくださいよ。そんないか。合言葉アディダスだよ。ねえ。アディダスだから行こうぜってことになるよね。なる。へえ。でも一回ね、俺アディダスだから入ってね。アディダス失敗したことないの？失敗っていうかね、入って、アディダスだから入ったのに、俺注文した瞬間に休憩だったのが変わっちゃったんだよね、一本と。一本ラインに。それ勘弁してよと思った、あの時ほどね。まあでもその時は一本でもうまかったからよかったけど。あ、一本でも。でも天才一本もいるから。天才一本がいるの？俺、名古屋のね、吉野家のね、天才一本。天才一本もう東京に連れて帰りたかったもん。君っつって。スカウト。天才一本。天才一本。なんかおかしいね吉野家が1本とか3本とかで数えてんの奥深いなこれ
沢尾くんにちょっと伝えないとダメだね。大人の悪ふざけでやってる番組じゃないよね、これ。確かにね。命削ってやってる感じだもんね。命削ってるよ。庶民にさ、こんな味方してる番組ないよ、これ。三本で食えてね。そうだよ。食うなら三本でね。食うなら三本。中華は三人からでしょ。そう、三人からでしょ。名言生まれてるじゃん、すげえ、これ。生活の出しになってるよ、これ。なってますよ。本当に。終わり。終わり。まあいろいろあると9月25日ヤオン、はい、大安吉日、はい、大安もいいよ、大安吉日、はい、じゃあまたね、うん、ちょっとたまにちょっとこれそうだね、たまに、このポッドキャストはスタジオ MOG のスクラップマガジンのサイトからダウンロードできます、はい、写真館もここにありますね、うん、スタジオ MOG があのいろいろ本も出してますので、そちらの方をよろしくお願いします。 そっちの方を逆に、なくなりますからこの番組が、そうそう、このその売るために俺たちのね、そのキャンペーンとしてこれやってるだけ、まあ、そうです ね、じゃあ PBL も待ってます、はい、毎週水曜日更新、はい、水曜日更新っていうのはね、私の週刊読んでも水曜日更新だったから、そうなんだ、発売だったんだ、はい、その上で、またです。Do the download. Do the download.